私、お祭りに来てこのように遊べる日が来るとは思いもしませんでした。これまでの付き合いから私の性格はもうご存知ですよね。私のような性格ではあなたがいなければこの日をこれほど楽しくは過ごせなかったでしょう。ありがとうございました。今日は私にとってとても大事な日になりました。永遠に心に刻んでおきます。お祭りっていいですね。規則もなく一人一人心の底から笑顔を浮かべられ自由で楽しい。機会があればまた行ってみたいものです。本当ですか？それは良かったです。そういえば私って旅人さんと少し似ていますね。私にはお兄様が、あなたには妹さんがいるのですから、あなたの妹さんを早く見つけたいという気持ちよくわかります。はい、わかります。家族との縁にし、誰にも断ち切ることのできない絆です。私たちが過ごすこの世界で最も重要な根でもあります。あなたならきっと妹さんを探し出せるでしょう。決して諦めないでください。その友人として私があなたを見守り支えます。はい、そう言っていただけて安心しました。あの旅人さん、もう一つ行いたいことが。お時間を少々いただけませんでしょうか？どうか見ていてください。私の舞、うまくできていたでしょうか？すっごく綺麗だったぞ。綺麗で優雅で、おいらよくわからないけど、きっとこれが芸術ってやつなんだな。ありがとうございます。私こういう舞には慣れていなかったのですが、恥をさらさずに済んでよかったです。ただの気まぐれでこんなわがままをそういえば今日は本当にわがままばかりの一日ですね私もそう思っています。あなたと一緒にいると時間が過ぎるのがとても早く
それでいてとても緩慢です。では本日はここまでにしましょう。後の道は自分一人で大丈夫です。おやすみなさい、旅人さん。